はい、ビデオ撮り始めました。はい、レッツゴー。朝ごはんをゲットです。でも朝ご寒いっすはんを一緒に食べましょう。なんでもうこういう風に張り切った時、途端雨が降るんでしょう。やだ。ここも美味しそうですね。新潟ご飯。あ、焼肉好きなんですか？いや、肉ですからね。嫌いな人いないですよ。え、ワンリマさん肉食？何でも肉と魚だったらどっちが好きですか？魚によって、一番難しいやつ。銀だら、あと本マグロ、鮭タラとか焼き魚とか食べたいですね。生の方がいい。あ、本当に？高い魚なら、あー安い魚なら焼いちゃう。もうちょっと難しいんでもう知りません。自分であれしてください。でも肉の場合は中よりなんて言うんだろう、ホルモン焼きっていうのより本当の普通の肉の方がいい。私ホルモンの方が好き。いや、寒い。入れました？あ、入れます。 Did you sleep well? ここよ。はいはい。寒い？寒い。でもいや、私いいっすよ。私取んなくてこっちを。こっちか。ちょっとそれ難しいんだな。こうなるんだな、やっぱり。カメラ切り替えればいいんじゃないですか？いやーでも画質こ悪い？う悪いっすよやっぱり。でもまあ視聴者のみんなが日本ね見たいんでこうしましょうやっぱり。でもやっぱ本当 iPhone いいな、映像が。サムスンと違うんですよ。iPhone の映像が一番ですね。綺麗。サムスンよりこっちの方がいいやっぱり。ファーウェイよりも iPhone の方がカメラは綺麗。それがやっぱりポイントなんですね。これ？そうよ。これ近っ。あ、果物。結構揃ってるよ。プリンが美味しかった。プリン？プリンもう一度買おう。焼きプリンが美味しいですよ。甘いのも好きなんですね。僕何でも好き、日本製なら。はい、どうぞどうぞ。はい。何桜餅。あ、おはぎだ。あ、サジン。嫌いに食べたことある？あ、まだ食べたことがない。桜だよ、大好き。あ、大好私は大好き。き。あなたは大好き？桜が入ってる。累計610万部突破の大人気漫画「光の海賊船」が主演菅田将暉、土屋さんを務めついに実写映画化。Cari apa? Kayak nasi pak. Lempar situ tadi. Nih. Enggak. Karaage. Pesanan kawan sambilan lagi di sini beli. JA バンクで JA マリンバンクのキャッシュカードはとっても便利です。お引き出しお預け入れが平日に17、手数料無料でご利用いただけます。詳しいサービス内容は店頭の ATM 画面でご確認ください。ATM ならどうぞ。のり玉なんで見えたの？僕見えなかった。ジャンボアメリカンホットドッグ、コロッケ。食べていいんです
に家のやつ。うん、いいよじゃあ1個で。これ僕買い間違えたんですよ。これね、これ。そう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 。あ、こっち？うんあら、こんなに？うん、食べていいんですか？いいよ、僕2つ食べた。あ、どうも、いただきます。あとは、チャーシューマン、ごまあんまん。います。はいはいはい。なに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 。あ？なに？わかんない。Apa tuh?何ですか？ Makanan yang Marsu. ada, restu tapi kecil. Nggak ada yang kecil. Nggak ada. Udah makan aja. さっきなかったものが出てる。僕もいっぱいある。握り買っちゃおうかな。これは大好きでもはい、お願いします。ポイントカードお持ちですか？いいえ。ちょっと待って。あ、はいはいもちろん。あ、これは小さいのないね。これは魚ですか？これは、何ですか？豆腐ハンバーグ。豆腐だけ？豆腐だね、肉じゃないよ。肉じゃないの？豆腐だけ？これは何？どれ？これハンバーグ。豆腐わかります？豆腐、はい。豆腐のハンバーグです。ハンバーグです。ハンバーグ。ini これ食べたの？そう美味しそうですね。ini apa nih, Bang? Mana? Ini tahu dengan apa? わかんない。ハンバーグダメ。普通日本のハンバーグあれ入ってるから。なるほどね。 100% じゃない場合ダメ。それおにぎり。 Telur kan? まあそうだけどもさ。Bisa nggak ya? これ唐揚げで美味しい。唐揚げ。これ買ったらうまいよ。 Kadang nggak habis aja. Boleh. それもいいよ。いなり寿司と卵と。僕ももう買っちゃった。早っ。ちょっとやばいんだけども、やっぱり日本は僕の方がくつろいでるかもしれない。買いました。